はい、どうも、ゆうすけです。見てください。こちら、新しいマイクです。こんな感じで光るんですよね。すごくない？どう？よかったらコメントしてほしい。音質良くなったかな？その前もね、マイク持ってたんだけど、昔ね、どっか行っちゃったってのと、あと、日本語教師始めて、ちょっとお金も貯まってきて、今後続けるなら、いいもの買おうと思って、買っちゃいました。1万円ちょっとぐらいなんですけど、音質が変わったらいいなって思います。で、ちょっと自分の部屋の構造上、マイクの、位置がおかしいので、こんな感じで変な向きで喋ってます。これはちょっと許してほしいなって思います。で、本題なんですけど、何喋ろうかなって考えた時に、今日ですね、面白い人に出会ったんですよ。で、その方は、あの、もう今40いくつぐらいの方なんですけど、アメリカ大陸をこう横からね、左から右に自転車で横断したっていう人と喋ったんですよ。やばくないですか？で、しかもこれやばいのが、スマホがない時代にです。スマホがない時代にそんなことをした人がいて。で、その人と喋ってたんですよ。で、英語について喋ってて、3人ぐらいで喋ってたんですけど、一人の人が英語喋れるようになりたいって言って、で、その自転車でもう意味わからんくらいの距離を自転車で漕いだ人が、英語は喋れるようになるけど、大事なのは、たくさんたくさん話しに行く、そういう、なんて言うんだろうな、恐れない心が大事っていう風に話されてて、これ結構言ってなかったなと思って、大事だなと思って今回、こうやって今話してます。その難しい言語、特に例えば英語を話してる人だったら、日本語って真逆の言語じゃないですか。遠い言語、グラマーが全然違う。だから、文法とか分かってても、話すってなったら難しい。即座に文を作るってなるとめちゃくちゃ難しいと思うんですけど、絶対最初の頃って喋るのめちゃくちゃゆっくりなんですよ。めちゃくちゃもう10年間ぐらい机に向かって勉強したら、それは喋れるかもしれないけど、そんなことはしないじゃないですか。だいたい3ヶ月とか1年とか人によってわからないですけど、ある程度文法とか単語を勉強したら、実践的なね、会話に入っていくと思います。で、その時に、その違う言語ほどね、絶対に間違えるんですよ。120%。言えないことがあるんですよ。気まずい雰囲気になることもあります。経験したのは沈黙とかですかね。でも、こういうのを経験するから、ある程度勉強した後に会話を始めろって言ってるわけじゃないんですよ。むしろ逆で、ちょっと話せそうだな、文作れそうだなって思ったら、どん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 話しに行きましょう。これなんでかっていうと、その方とね、話してたんですけど、その方はもう全く勉強せずに行った。周りの人はみんな単語帳とか持って行ったらしいんですよ。で、その人は3ヶ月間ぐらい語学学校行ってたらしいんですけど、全然勉強しなくて、もうずっと聞こえなかったらしいです。もうずっとボーって、やっべえ、カルチャーショックみたいな感じだったらしいけど、諦めずに、そこで諦めずにずっと喋りに行ったらしいです。もちろん勉強は大事ですよ。言うまでもなく。ただ、その人の性格柄、どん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 喋りに行って間違いを気にしない。その性格のおかげで2年間で英語をめちゃくちゃ喋れるようになったっていう話なんですよね。で、これすごい共感したのがあって、俺はフィリピン留学に行って、フィリピン結構有名なんだよね、日本人に。その留学でね。で、それで行った時に、日本人がめっちゃ多いわけ。英語を勉強しに来た。で、もちろん日本人と絡めるし、絡むことも悪いことじゃないんだけど、絡みすぎちゃうとね、わかるでしょ？日本語喋っちゃうわけ。日本語をたくさん喋って、英語を喋ることを忘れちゃうわけ。だから、日本人と関わるなっていうわけじゃないんだけど、自分はね、初日で横に座っていた韓国人に喋りかけて、I like Korea から話を始めたのを覚えてます。最初は全然喋れなくて気まずい雰囲気だったけど、相手の方も日本が好きで、お互いに拙い英語力だったけど、意思疎通できたんだよね。その時、勇気出してよかったなと思います。その人と今、
やっぱ仲良くて、その人と留学中にもうずっと遊んだりしてて、周りが日本人同士で遊んでる中、俺と他のルームメイトと一緒にいろんなね、国籍で遊ぶっていうのをやってました。そのおかげで、たくさんね、英語を喋る機会があったから、英語力は伸びました。そのね、特にやっぱ最初かな、ミスは絶対するけど、ミスはしていい。そこを思い切って頑張って、一歩勇気出して喋ってほしいなって思います。実際にいたのが、フィリピンに着いた時に、ある日本人の女性と出会って、で、その子は、ワーキングホリデーに行きたい。海外に行きたい。で、ワーキングホリデーの準備を日本でいっぱいやってたって言って、いっぱい英語勉強したんだろうなと思って話聞いたら、全然英語勉強してなくて、むしろずっとコーヒーを作る練習をしてて、ラテアートの練習をしてたらしい。その子自身はめちゃくちゃ明るい子。めっちゃおもろい子。だから、その子は最初英語喋れなくて、やっべえ、どうしようって焦ってたんだけど、めちゃくちゃ先生に話しかけに行って、いろんな現地の人と喋って、それで英語力がめちゃくちゃ伸びたんですよね。もうびっくりしました。こんな伸びるんだと思って。もちろんその人は毎日夜自習室に入って文法とか単語勉強してたんだけど、それでもその性格、ミスを恐れずに話しに行くっていう性格は大事だなって思います。逆に文法を勉強することはめっちゃ大切だと思います。絶対に文法を勉強した方が話し始めた時にもうすぐに伸びる。ゆっくり喋れるけどどんどん速くなっていくんだよね。でもそのイマージョン仮説を提唱した人、スティーブン・クラッシェンだったっけなは逆に文法を勉強しすぎると自分のミスを気にしちゃうっていう。そうじゃん。そりゃそうじゃん。文法を勉強すればさ、例えば俺が英語を喋る前ね、go じゃない went みたいな感じで文法を気にして自分で監視できる、自分の文法にミスがないかどうかを確認する能力はつく。で、これで修正したらもちろん綺麗な言葉喋れるようになるんだけど、逆にこのエラーをね見つける機能、文法の力を上げすぎると喋るのが怖くなっちゃうっていう意見もあるんだよね。そのスティーブン・クラッシェン曰く。かなりこれには納得するところもあるなと思います。皆さん心当たりないですかね。結構ある程度文法を勉強してきて JLPT とかも取れて、じゃあいざ喋ろうってなった時に緊張したりミスをしたくなかったり、そういう経験があると思います。自分もめちゃくちゃありました。でも逆にね、そこ一個殻を破ってしまったら、あなたのその一度出来上がった文法の力はもうすごいものだから、それを殻を破って喋り始めて、文法のね、構造とかそういうのをたくさん使って喋っていけば、絶対にペラペラになります。大事なのは、勉強せずに明るい性格でいろって言ってるわけでもないんですよ。だからといって勉強だけをしろって言ってるわけでもないんですよね。この両方の要素が大事だなって思います。だから勉強を今たくさんしてきて喋れないっていう人は、ある意味この自分の殻を破れるいい機会なんじゃないかなって思います。確かにこれで完璧主義だった自分の性格も若干変わった気がするんですよね。逆にめちゃくちゃ日本語を勉強してなくてでも喋りたいっていう人はどんどん挑戦していいと思います。でももちろん勉強しなければ喋れないです。そういうのを今日話してて思いました。もしね、喋りたいっていう人はアプリとかそういうので喋ってみるのもいいかなって思います。オンラインの先生もいいと思う。自分がねオンラインの先生してるんだけど、でも何でもいいと思う。別に手段は何でもいいから喋りに行く。だからそういう勉強法もおすすめします。どうでしたか？このマイク、音質が良くなってたらいいなって思います。そういうのもねコメント書いていただければと思います。あとはポッドキャストの方をねたくさん上げていきたいけど、こういう内容話してほしいとかあればぜひ自分に教えてくれたらなと思います。
以上です。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。じゃあね。